いより船に乗ろうよ麦わらの影の網目何にも変わらないねこっちだけが休みで悪いねちのちあわと亀と鳥は今日も明日もまたかいいねとしこもってしまう部屋ない方がいいと思う作り物のまつげからこぼれ落ちる涙の後ろ松だけで追いかける道路は緑の赤い靴シャークヤクでしょうかバラでしょう